そんなんで落とされんのかな。わけわかんない、まったくもう。ニコマルさんへ、それだけで。うん。アイネコさんにゃんこ。うん。うん。バカじゃないの、本当に。ニコマルさん運営、いとしごさんに厳しい。あとナナちゃんにも厳しいよ。うん。うん。養分とかサプリには甘いよ。サプリだってあのイベント中寝てたんだってね、うん、さ伊藤だってさ寝ててもさ剥奪ならないじゃん。すごいムカつくよ運営、本当に本当ムカつくよ。ぶん殴りたいよ本当に。ひいきがさすごすぎて、ひいきがすごすぎて、あありがとう会長伝統ナイス。運営ぶん殴りたいよはっきり言って。だってなんでいつも落とすの、私ばっかり。おかしいじゃんね、伊藤とかさ、ね、サプリ当たり前監視してるからだよ。当たり前じゃ、そんなのそれが仕事なんだから当たり前じゃん。うん、アイネコさんにゃんこみたい。運営5人ぐらい見てるでしょこの時間。知らん何人か知らんけど決まってんじゃん、そんなの。おいしい。あとさ、木村拓哉にも甘いじゃん。私のリスナーが木村拓哉に通報したってさ、バンになんないし、めったに。でしょ、木村拓哉って甘いんだよ。私の囲いさんがみんな木村拓哉のこと通報してんのにさ、私のことさ、ディスってさ、しょっちゅうさ、私のことさ、ミラーして、配信してるから、みんな、私のリスナーさんがさ、木村拓哉のこと通報したって、バンになんないんだからね。でも、この間、バンになったけど。で、木村拓哉、A バンになったんじゃないのって、で、A バンになったよって聞いたから、あ、よかったって言ったら、1週間バンだったでしょ。おかしいでしょ、それ。あれだって。散々、私のリスナーが木村拓哉のことさ、通報してんのにさ、A バンになんないんだよ。ね、うちに3回来てさ、通報したのにさ、あとは警察に言ってくださいって言うんだよ、運営。おかしくない？この間だってさ、3回ももう来ないでねって言ったのにさ、もうね、あなたのことね、言ってないのになんで来たのって言ったらさ、便乗で来たって言うから、なんでよ。それでさ、撮影係にさ、おね、不細工な女連れてきてさ、撮影してるから、ちょっとやめてよとか言って、撮影って言ってさ、ね、映さないでよって言ってさ、もう来ないでよって言ってさ、曖昧だよ。で、接近禁止令も出したのに、中原警察に行ったのに、それはできないとか言ってさ。